んにちは。スピリチュアル恋愛コンサルタントのシリウス・レイです。この度はあなたの今期がわかる無料タロット占いにご登録いただきありがとうございました。では早速始めてみましょう。はい、では始めていきたいと思います。で、見方なんですけども、この12ヶ月間、1年後、2年後、3年後、4年後、5年後、6年後、7年後、8年後、9年後といったことになります。で、タイミングとしては5年後と、8年後ですね、に出てますね。5年後、ザ・エンプレス。これって快楽ですね。快楽とか楽しさの象徴カードになります。なのでいいですね。5年後。で、8年後、エース・オブ・ペンタクルス。ペンタクルスってこれ現実面を表すんですけども、それがエースっていうのは0、1番ですね。0から1で現実面が新しく生まれるというようなカードになりますので、一ついいですね。なので5年後と8年後、そういったところに今のところタイミングが出てますね。はい。で、タロットカードっていうのは、今のあなたのハートとメッセージとアクションが変わらなければどうなりますかといったものを示すカードになります。なので、あなた自身のハートが磨かれて、愛でいっぱい、喜びでいっぱい、感謝でいっぱいといったようなハートになって、それをメッセージとして相手に対して送り届けることができて、どんどんアクションを起こすことができれば、あなた自身の未来っていうのは全然変わっていきますし、変えることができます。はい。なので、どんどんあなたのハートとメッセージを磨いていってください。そしてアクションをどんどん起こしていってください。そうすることで、最高の恋愛、最高の人生っていうのをあなた自身が作り上げることができます。はい。で、私のブログでもいろいろご紹介してますので、ぜひ参考にしてみてください。以上です。ありがとうございました。